このエリアにムーンフェイスの物騒な開発成果があるはず。そいつを倒さないと先には進めない。くそ、ムーンフェイスに近づいているというのにもどかしい。そう焦るな、ソーヤ。焦っても何にもならないぞ。平常心で行け。どうした？いや、今初めて名前を呼ばれた気がして。ん？変な子だな。共に戦っていれば名前くらい呼ぶだろう。ああ、下の名で呼ばれるのは嫌か。カズキがソーヤと呼ぶからつい。だが男の子同士で呼び合うのと私に呼ばれるのでは気分が違うのだろうな。気が利かなくて悪かった。名字は何という？これからは私はそちらで呼ぼう。それは言いたくない。ソーヤで結構だ。そうか、なら遠慮なく呼ばせてもらうぞ、ソーヤ。おいおい、どうした、バッタ頭。もしかしてキズオナちゃんに恋しちゃった？ガガガイドトゥユー。バカ言え、そんなことあるわけない。ふん、なるほど。パピオンまで何ジロジロ見るんだ。あんたまで見るな。そうやってもしかして男子校？うるさい、戦いに集中しろ。みんな子供なんだ、気を悪くしないでくれ。物騒な開発成果。楽しませてもらおうか、武装連携。Hold it! Hold it! Hold it! Hold it!
騙してやる。そうだそうだ、そうだそうだ、そうだそうだ、まとめて吹っ飛ばしてやる。そうだそうだ、
と吹き飛ばしてやる。ソウルフォーレ、飛ばしてやる。
まとめて吹き飛ばしてやる。
フォーレ、まとめて吹っ飛ばしてやる。ま、こんなもんか。ムーンフェイスがこいつを開発していた時にはもう少し強いかと思ったが、こんな物騒なものを開発しているのを知ってなぜ止めない。その時俺はパピオニウムで特殊核ガネを合成するのに夢中だったからな。それにムーンフェイスを俺が倒してしまったら、ソーヤとお前たち二人を合わせる口実がなくなる。だからってわざとムーンフェイスやホモンクルスを野放しにしてたのか。当然ムーンフェイスが何を研究しようと別に俺は困らないからな。俺は面白いこと優先、それだけは譲れないんでね。超能らしいな。認めるな、まったく。さてどちらの道からでも行けるが、こちらの方が近道だぞ。なんとなくこっちの方がいいような気がするぞ。超能の言う近道に行こう。いらっしゃいませ。データセーブですね。ありがとうございました。